やばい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 今ね、15時56分。今日ね、9月の13日の金曜日。これ、16時から iPhone 5C の予約が始まるっていうんで、僕急いで帰ってきた。今日六本木にね、ちょっとギロッポの方に打ち合わせ行ってたんですけど、ちょっと急いで帰ってきて。これからね、池袋のね、ビッグカメラにちょっと行こうと思ったんですけど、ちょっともう間に合わない。あと4分しかないから。でもね、で、調べたら、僕ね、ドコモ、au、3回線持ってるんだけど、このドコモの方を、ギャラクシーネクサスあれを、iPhone 5C にね、機種変しようと思って。だからね、ドコモもなんかそのプレミアムなんとか、プレミアなんとかに入ってれば、ウェブ予約ができるって言うじゃないですか。だからあと4分間に合うじゃんっていうことで、ちょっと早く、急げ。3000台だか3万台だか限定でさ、ウェブ予約するっていうからさ、携帯の番号もさ、ドコモのやつさ、なんも分かってないんだ。ギャラクシーネクサスもどこにあるか分かんないんだよ。5C。色も何するか決めてないんだよ。でもとりあえずじゃあ、ちょっとさ、マック買ってきたからさ、マック食いつつ、俺真っ黒じゃん。真っ黒喋ってたじゃん。こうしようか。これさ、これでいいだろ、これで。早く、急がなきゃ。あーやべえ、あと1分しかねえって。あと1分だって。やばい、あと1分しかないって。あと今、15時59分だって。ビッグマック買っちゃったよ、あと1分で食えっかな。やべえ、うめ。今さ、1個買うと、1個無料なのよ。単品で買わなきゃいけない、その代わり。ビッグマックセットじゃダメ。だからビッグマック無料券もらっちゃったよ。やべえ、パソコンされねえじゃん。とりあえず俺はさ、ドコモの番号もわかんねえし、何にもわかってないわけよ。携帯もどこ行ったかわかんねえから、とりあえずあれだよ、あれ。ドコモのホームページでさ、行けるかどうか調べちゃう。ここになんかあるけど、これちょっと気にしないで。よし、行くぞ。ドコモ。あ、ドコモって打った。あ、でも iPhone ドコモでいいのかな。プレミアなんとか入ってんの？俺プレミアなんとか入ってんの？これログインできるでしょ、マイドコモ。俺のマイドコモのパスワードどれだよ。教える、早く。いや、もう4時1分だよ、4時1分だ。始まっちゃったって。うわーうわーこれ見てこれ。ただいまシステムは混雑しております。しばらく経ってから再度ご利用くださいって。うわ、なんだこれ、はめられちったよ。来い。行った。ドコモ ID、こっからはちょっと見せないよ。5G。ドコモ ID 入れろって早く。俺ドコモ ID 入れろって早く。はい。パスワードは？はい、パスワード。これでいいの？これでいいんすか？え？ログインできませんでした？嘘。ちょっとマジで。あれ？俺ドコモの回線あったっけ？あ、俺 MNP で映ったんだ。あ、そうだ。MNP したんだ俺。HTC J1MNP したんだ。あ、そうか、俺ドコモないんだ。ドコモ回線ねえんだ。au 2回線だ俺。ギャラクシーネクサスを持ってたドコモ回線を MNP して HTC J1 にしたんだ。そうだ。いただきまーす。どうしよう。考えよう。どこも新規いけないのかな。新規ウェブで新規予約ってできないのかな。プレミアなんとかに入ってなきゃいけないってさ。分かった。ドコモプレミアクラブのプレミアステージのお客様限定で、プレミアステージっていうのは何かっていうと、前年度3月末時点でのご利用期間10年以上の方、または年間累計2500ステージポイント以上、1ヶ月あたり平均2万900円以上が目安。あ、俺絶対ダメだ。ドコモの携帯持ってたとしてもダメだった。ウェブ予約は×だから、ドコモの iPhone5C を予約したかったら店舗に行くしかないんだ。なるほど。行ってこようか。どうかね。さあ、ドコモショップが見えてきました。ちっちゃいお店ですけど、行列ができてる感じはないですね。大丈夫なのかな。ちょっと中入ってみましょうか。 5C の予約したいんだけど。はい、あっという間にね、予約できました。順番待ちも全くなくですね、番号マシーンのお姉さんに声かけたら、あそこのカウンター空いてますんでどうぞっつってすぐ通されて、あっという間に予約できました。料金プランとかは特に何も決めず、決めたのは色と、容量だけ決めました。色はイエローにしました。
ね、あの急に言われてね、色を決めてくださいって言われて何も決めてなかった。最初赤っつったんだけど、ピンクっぽい赤っすよって言われて、じゃあイエローでってなりました。そんな感じかな。あとは、ここのお店ちょっとちっちゃいんで、台数がどんぐらい入ってくるか分かんないと。なので、まあ20日以降入荷されたら電話しますということでした。あっという間です。今4時50分なんですけど、僕着いたのは4時45分ぐらいなんです。で4時から予約始まってますけど、結構ドバッと来ましたかって聞いたら、いやそんなでもないっすって言ってました。やっぱ 5C はあんまりなのかな。池袋とか行ってないから分かんないけど、まあこんな感じでした。というわけでね、今からお家に帰りたいと思います。はい、帰ってきました。ドコモショップでいろいろ紙もらったんですけど、10月1日からしかドコモの SP モードメールっていうのは使えないよと。ドコモのメールねは10月1日からしか使えませんよっていう紙がもらいました。今のところ僕はね、ドコモの iPhone5C16GB イエローを予約した状態なんですけれども、ね、いろんなキャンペーンが出ててすげえややこしいんですよ。ドコモへスイッチ額割、 iPhone 買い替え割、ドコモへお帰り割、ドコモへスイッチ割、 iPhone 下取りプログラムプラス iPhone 割とか、なんかいろいろあってね、本当混乱するんですけど、僕の場合ですね、今 au の回線2本あります。 iPhone5 で HTC J1、 両方とも au です。前にね、 Galaxy Nexus っていうドコモの回線持ってたんだけど、こいつを MNP、モバイルナンバーポータビリティして、こいつを解約して HTC J1 に移ったわけですね。なんで僕は今 au 2回線です。で、僕は今日新規で、新しくもう1個ドコモの契約を1個作って iPhone5C にしますっていう風に予約したんですけれども、これだとね、あんまり割引、今言ったね、僕のキャンペーン受けられないんですよ。MNP、モバイルナンバーポータビリティっていうね、その他社から移る、ソフトバンクからドコモ、 au からドコモ、その MNP っていうのが携帯会社だったら一番嬉しいわけです。だからそこにこういっぱい投入するわけです、キャンペーンを。だから僕はドコモで新規で iPhone5C 買うって言っちゃったから、ちょっと割引が何も受けられないので、今 au2 回線持ってます。 iPhone5HTC J1 で、僕がねちょっと使えそうだなと思ったのは、ドコモへお帰り割っていうのがあって、これは以前ドコモで使っていた番号でまたドコモに戻った人に対して、基本使用料780円が2年間0円になります。2年間0円だと、18,720円、なかなかいいよね。これが使えるんじゃないかなと。だから、この au の2回線の HTC J1 のやつを解約して、またその番号と同じ名義でドコモに戻ると。そうすれば18,000円分の割引が受けられる、ドコモへお帰り割が使えそうということで、もしかしたら HTC J1 の方は解約して戻るかもしれない、ドコモにね。忙しいよね。でね、また整理しますけど、ドコモのこのキャンペーンでね、一番えげつないの、えげつないっていうのはものすごくお得なんじゃないかなっていうものがあります。それはですね、ドコモへスイッチ額割、これ学生さんだけですね。学生の人で他社から移ってくる人、これはねすごいよ。基本使用料が3年間0円、さらにですよ、パケット定額の値段がですね3年間1050円割引、これすごいね。これはすごいです。そしてさらに、月々サポート増額キャンペーン、これは誰でもなのかな、ちょっとわかんないですけど、学生さんの場合は月々基本使用料ゼロ、インターネット接続サービスが315円、パケット割が4410円、さらに安くなって525円も引かれるから、つまり全部で4200円プラス通話料で使えるということです。学生さんはね、学生さんは、ドコモに MNP するとかなりお得かもしれない。まあ他のね、 au とかソフトバンクちょっとまだ見てないんでわかんないですけど、はい、そんな感じでですね、僕この iPhone5C16GB 買いましたけど、もしドコモに新規で入ったらどうなるかっていうと、基本使用料780円、インターネット接続サービス315円、パケット定額が5460円、毎月ですね、合計6555円なんだけど、ここに月々サポート増額キャンペーンっていうのがあって、月々6030円プラス通話料っていう形になるみたいです。これはドコモに新規で入った場合で、僕がここで au のね、HTC J1 をやめますって言って、またドコモにお帰り割りね、お帰り割りを使う場合は2年間基本使用料780円がゼロなんだから、6030-780円、いくら、5250円、月額5250円で、2年間使えるんじゃないかなと思っております。まあ料金プラン本当にややこしくて、今まではね au ソフトバンクだったのが、今度ドコモも入ってさらにめちゃくちゃになってます。近々できたらね、動画でまとめたいなと思ってますので、できたら動画出します。以上というわけでね、とりあえず iPhone5C イエロー 16GB を予約しましたという動画でございました。新規で契約するか MNP で移るかっていうのはまだ決めてません。皆さんも iPhone5C5S5S は予約できないらしいですからね、並ばなきゃいけないんだけど、これからどうなるのか、来週まで熱い日々が続くぜ。じゃあのー。